牛コベは、なでしこかコベ族の越年層、時に、多年層。族を独立させ、牛コベ族とし、学名を、ミオソトンアクアトカムとする場合がある。全体の様子は、同族のコベに似るが、比べて大型である。茎は、枝が多く、下部は地を、はい、上部は斜めに立ち上がって高さは20から50センチメートルになる。茎は円柱型で、 節の部分は紫色を帯び、上部には線毛が生える。葉は耐性し、下部の葉は傭兵があり、上部のものは無柄で茎を抱く。葉心は卵径から甲卵径で、長さ1から8センチメートル、幅0.8から3センチメートルになり、先端は尖り、基部は円形からアサシン型で、普通用の両面に毛はない。花は普通春から秋。花は 上部の溶液に集酸過剰をつけるか炭偵する。花柄は長さ五から十八ミリメートルになり、繊毛が密生し、花子は次第に下向きになる。額割りなし額片は五個、列片は長卵形で、長さ四から五五点ミリメートル、繊毛が密生し、先端はやや鋭か立ち。花弁は5個で、白色、額編より長いか短く、基部まで深く2列し、 十弁花に見える。湧水は十個。卵球形の脂肪の上に五個の花虫がある。果実は果てになり、卵形で宿損する額より長く、上部は五列し、各辺の先はさらに二列する。種子は円形から人円形で、計約一ミリメートルになり、低い乳頭状突起がある。日本全土に分布し、山野の,のどこにでも普通に見られる。世界では、ユーラシア、 北アフリカに広く分布し、北アメリカの東部に帰化している。和名、牛ハコベは、牛ハコベらの胃で、ハコベと比べると全体に大型であるため、牛をつけた。種小名アクアティカは、水星の意味。ハコベ族は普通家中が3個あり、果ての先端が6列するのに対し、牛ハコベは家中が5個あり、果ての先端が5列しさらにその列辺が2列する、ことから、 箱部族から独立させ、牛箱部族とする場合がある。ありがとうございます。